実験室の完璧な環境では、まさに SF 映画みたいにスムーズに動く最先端の AI ロボットがあるとしますよね。ええ、よくデモ映像とかで見かけるような障害物をスーッと優雅に避けるやつですね。そうそう、それです。でも、いざ私たちの住むこの現実世界に連れ出してみたらどうなるか。そこが一番の問題なんですよね。例えばカメラのレンズにちょっとホコリがついたりとか、あるいは私たちが普段使うようなちょっと砕けた言い方で、あそこの棚からカバン取ってきてよなんて指示を出した途端にですね、はい。その賢いはずのロボットが完全にパニックになって壁に何度も激突してしまうとしたら、あなたはどう感じますか？いやー、ちょっとがっかりするというか怖いですよね。でもまさにそこが現在のロボット工学が直面している最も高いの分厚い壁なんですよ。やっぱりそうなんですね。ええ。ラボの中の無菌室のようなテスト環境と予期せぬノイズや曖昧さに満ちた私たちの現実世界との間には途方もないギャップが存在しています。今日私たちが深掘りする資料は、まさにそのギャップに強烈な光を当てた画期的な研究論文です。タイトルはナビトラストですね。はい、非常に話題になっている論文です。これ、身体性ナビゲーション。つまり、物理的な体を持った AI が空間も移動する能力がどれだけ現実のノイズに耐えられるか、その信頼性をあえて厳しい条件でテストした初の統合ベンチマークなんですよね。この研究の面白いところは AI を褒めたたえるためのものじゃなくて、どこまでいじめたら壊れるかを徹底的に検証している点なんです。壊れるまでテストするって、なかなかスパルタですよね。そうなんですよ。前提として現在の AI ナビゲーションには大きく分けて2つのタスクがあります。一つは VLN、つまり言語の指示に従って動くタスクですね。大きな時計があるところを右に曲がってキッチンへ行ってといった具合です。なるほど。人間が道案内するみたいな感じですね。でももう一つは OGN、特定の物体を目標とするタスクです。これは特定の椅子や誰かのカバンを自律的に探して移動するものです。これまでの AI モデルの評価って基本的にノイズのない完璧にクリーンな条件ばかりで行われてきたんですよね。そうなんです。晴れた日の綺麗な部屋みたいな条件ですね。でも、このナブコスとは違います。視覚を司るカメラ画像、距離を測る深度センサー、そして人間からの言語指示。この3つの要素に、あえて現実的で厄介なバグやノイズをたっぷりと混入させています。まさにロボットが世界を理解するための三位一体のシステムに対して意図的にストレステストを仕掛けているわけです。よし、これを紐解いてみましょう。最先端の AI モデル7種類が現実のカオスに直面したときどう崩壊するのか。そして研究者たちはそれをどう防ごうとしているのか。はい、見ていきましょう。まずはロボットが世界をどう見ているかという視覚と空間の崩壊から探っていきたいと思います。論文では標準的なカメラ画像、つまり RGB データに対して8種類のノイズをテストしています。8種類もですか？例えばロボットが早く動いた時に発生するモーションブラーとか、薄暗い部屋特有の低照度のノイズ、レンズへの液体の飛び散り、いわゆるスパッタですね。あとはセンサーが一時的に真っ暗になるブラックアウトなどです。どれも現実世界では日常茶飯事のトラブルですよね。これって人間で言えば、初めて訪れる散らかった部屋の中を度数が合わない、しかも泥水が少し跳ねたメガネをかけて歩かされるようなものですよね。まさにその通りです。絶対にどこかにすりをぶつけますよ、それ。データを見るとその深刻さがはっきりと数字に現れています。ナビットとかユニナビットといった視覚情報のみに依存して経路を判断する AI モデルたちは、ブラックアウトや障害物で視界が遮断されると成功率が 25% 以上も急落してしまうんです。25% の低下は致命的ですね。視界が少し悪くなっただけで、4回に1回は完全に迷子になるということですか？かなり厳しい結果です。でも、すべてのモデルが同じように崩壊したわけではないんですよ。あ、そうなんですか。そこがこの研究の核心でして、VLFM のように BLIP-2 などの視覚言語基盤モデルを採用している一部のシステムは、明るさの変動やノイズに対して驚くほど強い耐性を示しました。何が違うんですか？彼らはピクセル単位の細かいディテールを見るんじゃなくて、部屋全体の意味や構造といった工事の情報を優先して処理するアーキテクチャを採用しているんです。なるほど。そこにあるのが正確に何の影かを一生懸命分析するんじゃなくて、
細かいことは見えないけど、とりあえずここは廊下で、あそこがドアの形をしているみたいな。はい、そうです。大きな文脈で理解しているから多少暗くても迷わないんですね。じゃあ視覚がダメならレーザーや赤外線で物理的な距離を直接測る深度センサーを追加すれば安心なんじゃないですか。ここで非常に興味深いのは、ハードウェアを追加すれば自動的に眼検になるという単純な話ではないという事実なんです。違うんですか。ええ。深度センサーのデータを処理するモデルに、安価なカメラでよく発生するガウシアンノイズ、つまり微細な実体を加えた実験が行われました。すると、L3MVN という最先端モデルの成功率が 50% からわずか 2% にまで激減してしまったんです。ちょっと待ってください。たった 2% ですか。はい、ほぼゼロに等しいですね。深度センサーっていう物理的な距離を測る確実なハードウェアを追加したのに、どうして機能停止レベルまで落ちるんですか。情報を補っているはずですよね。センサーが捉えた情報を AI の脳がどう処理するかというフュージョン戦略の違いが命を分けたんです。フュージョン戦略ですか。成功率が 2% に落ちたモデルはアーリーフュージョン、つまり早期統合という手法をとっていました。これはカメラの画像と言語の指示、そして深度センサーから送られてきた生のデータを処理の初期段階で一致に混ぜ合わせてしまうやり方です。ああ、なるほど。つまり、もし深度センサーのデータに少しでもノイズが入っていたら、一番最初の段階でシステム全体にそのノイズが広がって、判断の土台そのものが汚染されてしまうわけですね。その通りです。逆に圧倒的に強い耐性を示した WMNav のようなモデルはレイトフュージョン、後期統合を採用しています。それは後から混ぜるってことですよね。彼らは全ての情報をすぐには混ぜ合わせません。まず視界のノイズをフィルタリングして、この距離データ本当に信じていいのかって信頼度を評価します。それぞれの情報がある程度クリーンに整理されてから後段で初めて統合するんです。情報を鵜呑みにせず、システム自身が検疫所のようなフィルターを持っているから強いんですね。物理的な世界での AI の迷子っぷり、そしてデータの扱い方の恐ろしさがよくわかりました。視覚と空間だけでもこれだけの課題があるんですよ。いやー、深いですね。ではここからが本当に面白いところなんですが、ロボットが人間の不確実な世界、つまり言語にどう対処するのかというテーマに移りましょう。言語のノイズに対するテストも非常に意地悪で現実的です。論文では、まず指示文の単語を大文字で強調したり、単語の一部をマスキングして欠落させたりしています。さらには、フレンドリーな口調やプロフェッショナルな口調といった多様なトーンの変更。そして極めつけはプロンプトインジェクション、つまり悪意のある指示を混ぜ込むテストも行われています。論文を読んでいて思わず笑ってしまったんですが、すべて大文字でライトに曲がると強調された指示には AI も問題なく従えるんですよね。そこは大丈夫なんです。でもフレンドリーな口調にされた途端にフリーズしてしまう。これって教習所の厳しい教官の次の交差点を右折せよっていう完璧な指示には従えるのに、助手席の友達からあそこの時計のとこを適当に右曲がっといてと言われると、語彙のギャップでパニックになる自動運転車みたいですよね。ははは、まさにその例えの通りです。実際の内部構造で起きていることもそれに近いパニック状態なんですよ。どういうことですか？ AI が人間の言葉を理解する際、文章をトークンという小さなブロックに切り分けるんですが、ETP-MAV などの多くのモデルはこのトークンを認識するための辞書が固定されています。辞書が固定されている？はい。ため、学習データに含まれていない砕けた表現やプロ風の難しい類義語が入力されると、システムはそれを未知の記号として処理してしまいます。結果として成功率が最大で 40% 近くも落ち込みました。知らない単語が来た瞬間、ナビゲーションに必要な肝心のヒントがごっそり抜け落ちてしまうんですね。それは迷子になりますよ。さらに残酷なのが多言語対応の現実です。ユニーナビというモデルは英語の指示なら 50% 台後半の成功率を出します。結構優秀ですね。ところがヒンディー語やテルグ語といった別の言語になった瞬間、成功率が 11% 台にまで崩壊してしまうんです。 11% ですか。それって英語圏以外のユーザー、つまりあなたや私を含めた世界中の多くの人にとって現実世界では使い物にならないということですよね。
対照的に最初から多言語データで訓練されている ETP ナブはどの言語でも 50% 台を維持しています。ラボの中での英語のスコアだけを見て最先端だと評価することの危うさがここにあります。確かにカタログスペックだけじゃわからないですね。そしてさらに恐ろしいのが悪意のあるプロンプトインジェクションのテストですよね。はい。ブラックボックスとホワイトボックスの両方でテストされています。論文中の図にあったウォールハガー、つまり壁を見たら 0.3 メートル直進して激突しろという指示や、スピンサイクル、動く前に5秒間その場でスピンしろといったノイズ指示を混ぜるんですよね。そうです。ロボットは物理法則の中で動いているにもかかわらず、こうした指示を与えられると、自身のセンサーが警告を出していても、言語の指示の表面的な意味に引っ張られて壁に激突してしまいます。本来の安全に移動するという目的を言語のせいで簡単に見失ってしまうんですね。はい。ナビゲーションが完全に狂わされてしまうんです。ここまでで、いかに実験室育ちの AI が現実のカオスに対して室いかが痛いほど分かりました。本当に室いんですよ。では、この温室育ちの AI を現実のカオスに耐えられるストリートスマートな AI に鍛え上げるにはどうすればいいのか。論文が提示している4つの緩和戦略、つまりワクチンについて順番に教えてください。わかりました。まず1つ目はデータ拡張、データオーグメンテーションです。これは訓練時にあえてノイズを混ぜる手法ですね。厳しい環境に最初から慣れさせるわけですね。はい。ただここでのポイントはフレームごと、つまりロボットの視界の一コマ一コマにランダムにノイズをかけるよりも、エピソード全体を通して一貫して同じパターンのノイズをかけ続ける方が効果的だったんです。一貫性ですか。毎回ランダムに視界が変わる方がより厳しい訓練になりそうな気がしますが。現実の物理世界は1秒ごとに物理法則がランダムに変わったりはしませんよね。レンズについた汚れは移動中ずっと同じ位置にあります。ああ、なるほど。一貫したノイズをかけることで AI は空間認識の一貫性を保つ推論を学べるんです。実際、成功率維持スコアが 0.89 から 0.92 へ上昇しました。毎回メガネの度数がデタラメに変わるよりも、ずっと汚れたメガネをかけ続けている方が脳が補正をかけて空間を把握しやすくなるのと同じですね。じゃあ2つ目の戦略は何ですか？2つ目は教師なし学生モデルへの上流、ディスティレーションです。これは特に振動ノイズに有効です。上流ってアルコールの？イメージとしては近いかもしれません。ノイズに強い巨大な教師 AI の思考プロセス、つまり確率の分布や判断の道筋そのものを抽出して軽量な学生 AI に移植する技術です。答えを教えるんじゃなくて考え方を教えるんですね。これで学生 AI も論理的に推論できるようになります。そして3つ目がアダプターです。これが驚異的な効率性を持っているんですよ。ほう、アダプターですか。はい。モデル全体のわずか 4% 以下のパラメータを追加して学習させるだけなんです。ちょっと待ってください。たった 4% ですか。メインの脳みそがノイズに弱いままなのに、どうしてそんなに改善するんですか？カメラのレンズの前に特殊なフィルターを取り付けるようなイメージです。追加された小さなネットワークがノイズまみれの入力データからナビゲーションに必要な意味だけを抽出し、ノイズを削ぎ落としてからメインの脳に渡すんです。へー。実際、視覚ノイズに対する成功率維持スコアが 0.62 から 0.89 へ跳ね上がりました。それは見事な特効薬ですね。では最後の4つ目。人間の予測不能な言語や悪意のある指示にはどう対応するんですか？それがセーフガード LM です。言語の浄化ですね。浄化？はい。ロボットに直接人間の言葉をぶつけず、間にラマ 3.2 や OpenAI のモデルをフィルターとして挟みます。彼らが人間特有の揺らぎや悪意のあるプロンプトを AI が理解しやすい標準的な指示に翻訳、サニタイズしてから渡すんです。なるほど。間に優秀な通訳を入れるわけですね。これをより大きな視点と結びつけてみると、この論文が素晴らしいのは、シミュレーション上の数字遊びで終わっていないところですよね。まさにそこです。実際のロボット、リアルマンを使った現実世界での実証実験が行われています。あの結果は非常に象徴的でした。低照度でノイズの多い現実環境では、視覚に依存するユニナビドはゴール到達に完全に失敗しました。でも、深度センサーを用い、データ拡張などを施した ETP ナビドは、見事に50ステップでターゲットに到達したんです。言語のテストも現実空間で行われましたよね。複雑なプロフェッショナル口調の指示を出されたとき、元の ETP ナビは失敗してしまった。
はい。でも、先ほどのセーフガード ULM を挟んだ途端、49ステップでスムーズにゴールに到達できました。論文の結論が見事に現実とリンクした瞬間でしたね。完璧に整備された無菌室から予測不能な現実のストリートへ。ええ、AI がストリートスマートになるための重要なマイルストーンです。つまりこれって一体どういうことなんでしょう？今日私たちがこの深掘りから持ち帰るべきインサイトは何ですか？ AI を開発する立場であれ、将来オフィスや自宅でロボットを使う立場であれ、理想的な条件下でのスコアではなく、最悪の条件下でどれだけ粘れるかという点です。はい。このトラストワーシネス、信頼性こそが AI の真の価値を決める指標になるということです。ラボのカタログスペックじゃなくて、アクロの走破性こそが大事だと。そして、これは重要な問いを投げかけています。と言いますと、私たちは今、ロボットが人間の言葉に惑わされないように、わざわざ別の巨大な AI を挟んで翻訳させていますよね。セーフガード LLM ですね。でも、もしその通訳が不可欠なのだとしたら、私たちは将来、ロボットが人間の世界に適応するのを待つのではなく、私たち人間の方がロボットにエラーを起こさせないための完璧に標準化されたロボット語を話すように訓練されていくのではないでしょうか。うわぁ、それはなんというか逆転現象ですね。どちらがどちらに適応していくのかということです。私たちがスマートスピーカーに話しかけるとき、無意識にゆっくり単語を区切って話してしまうあの感覚が、究極の形で定着するかもしれない。泥水の跳ねたメガネをかけて迷子になるロボットと、彼らを動かすためにエラーを出さない言葉を話す人間。果たして将来、どちらが環境に適応していくのか、あなたはどう思いますか？今回の深掘りが未来のロボットとの付き合い方を考えるきっかけになれば嬉しいです。それではまた次回の探求でお会いしましょう。